みんなで買い出し、楽しかった。衣装作りの材料、たくさん調達できたし、またみんなとお出かけしたいな。チカちゃん、チカちゃーん！あれ？ヨウちゃん、どうしたの？沼津の夏の一大イベントといえば、何でしょうか？いきなり？はい！来週の花火大会ではないでしょうか？正解！さっき駅前で花火大会のチラシもらったんだけど、今年も行く？もちろん！あ、今年はアクアの9人で花火大会に行ったら面白いんじゃないかな。いいね、きっと楽しくなるよ。そうだ、せっかくだし浴衣着ていくのはどう？賛成賛成。浴衣で花火なんて夏っぽさ満点だよ。楽しみ。じゃあ早速みんなに。あれ、どうしたの？うそー、花火今日じゃん。え、ほんとだ、チラシの日付今日だ。てっきり来週だと思ってたのに。そういえば今日はやけに浴衣姿の人を見かけると思ってたんだよね。花火大会があるからだったのか。うーん、どうだろう、みんなこんないきなりじゃさすがに都合つかないかな。聞いてみよう。さっき解散したばっかりだし、まだみんな近くにいるかも。そうだね、みんなどこにいるかな。そういえばかなちゃんとリコちゃん、どこかに飲みに行くって言ってたような。飲みに？まさか仕事終わりの一杯というやつ？先輩と後輩の人生相談劇場が開幕。リコちゃん、カナンちゃん。冷たくて美味しい。思ったより飲みやすいね。でしょ、最近練習終わった後ここのアイスコーヒー飲むのにハマってるんだ。疲れた体にこの一杯が染みるんだよね。もうカナンさんってばおじさんみたい。いた。あれ、チカ、ヨウ。なんだ、飲みってコーヒーのことか。え、いや、こっちの話、走ってきたから汗かいちゃったよ。私も何か飲もうかな。じゃあヨウちゃんもアイスコーヒー飲む？カナンさんのおすすめ。へえ、おすすめ。ねね、一口ちょうだい。ほら、飲みたいなら自分で買いなさい。っていうかチカ、コーヒーダメなんじゃなかった？そうだけど、リコちゃん美味しそうに飲んでたし、カナンちゃんのおすすめなら飲める気がする。本当に？じゃあ飲んでみる？どうぞ。ありがとう。いただきまーす。苦い。やっぱりね、もう無理するんだから。大丈夫？シロップ入れる？入れる。ところで何か用事があったんじゃないの？あ、そうだ、忘れるとこだった。今夜花火大会があるの。浴衣着てみんなで見に行きたいなって思ってるんだけど、二人ともどうかな？花火？わあ、素敵！行きたいな。私も特に予定はないし、大丈夫だよ。浴衣あったかな？探してみる。やったー！この調子で他のみんなにも。うん、次はどこ探そっか。本屋さん。本屋さんといえば、あれ、みんな、花丸ちゃん、すごい、いきなり会えた。あ、丸に何かご用ずら？今夜花火大会があるんだけど、花丸ちゃん一緒に行かない？おお、行きたいずら。花火大会か。それで今日浴衣を着てる人がたくさんいるんだね。花丸は参加 OK っと。来て早々会えてよかったね。
お店広いもんね。ワンフロアずつ探して回るのは大変だったかも。行き違いになっちゃう可能性もあったから、会えてよかったずら。マルの探し物はなかなか見つからないや。探し物があるの？うん、でももしかしたら置いてないのかも。どんな本？私たちも探すの手伝うよ。ありがとう。このメモに書いてあるやつなんだけど。なになに？世界の秘境大解剖南極編、アマゾンの神秘大追跡、未確認生物百科事典。花丸ちゃん、趣味変わった？この前うちに来た檀家さんが海でカッパを見たって言ってたのを聞いてから興味が出てきたずら。カッパ？海で？川じゃなくて？すごい！それが本当ならかなちゃんダイビングするときとか会えるんじゃない？それは嫌だ。あ、ここだね。うん、ルビーちゃん、ここでダイヤさん、マリさんとケーキを食べるって言ってたよ。ブリリアン！おっと、確認するまでもなくいるね。こんにちは、ルビーちゃん、ダイヤさん、マリちゃん、今夜。マリさん、一人一個と言ったでしょ。いつの間に三個も注文したのですか？お姉ちゃん落ち着いて。ジュエリーのようにきらめくベリー、ここはスポンジと白いクリームの美しいコントラスト、バニラ香るシュークリーム。こんなの我慢したらマリーの飴細工より繊細なハートがブレイクして今後のライフに支障が出るわ。三人とも？わけのわからないことを、そんな欲のままに食べていたらあっという間に太ってしまいますわよ。食べた分動くんだからノープロブレムよ。ねえルビー。うん、お姉ちゃんごめんなさい。後でいくらでも怒られるから今だけは。ルビー、あなたまで3個？マーリーさーん、あなたですわね、ルビーをそそのかしたのは。自分に正直になるように言っただけよ。それにダイヤ、私は知ってるのよ。あなたがケーキを選びながら個包装のお菓子も盗み見ていたのを。焼きメレンゲとマドレーヌで悩んでたよね。買っていくの？ルビーが、私のルビーがどんどんマリさんに侵食されていく。ん？あら、チカッチー、やあ、リコに花丸、カナンまで。みんなもケーキ食べに来たの？お店の迷惑だから静かにしなさい。あとはヨシコちゃんか。ヨシコちゃんが行きそうなとこってどこだろう。浴衣の着替えもあるし、ちょっと急がないと。ヨシコちゃんどこか行くとか言ってた？あ、もしかしたらここかも。欲しいって言ってたゲームの発売日、確か今日だった気がする。じゃあ入ってみようか。花丸ちゃんの時みたいに会えたらラッキーだけど。うわ！な、何？なんでみんないるの？よしこちゃん、みーっけ？つら。よかったー、いてくれて。よしこちゃん、今夜時間ある？みんなで花火見に行かない？花火？イエーイ！浴衣でファイアーワークス！友達と花火大会といったら、夏のリア充イベントの代名詞！こんな機会が私にも回ってくるなんて！あっ！空は大丈夫かしら？どうしたの？キョロキョロして何かいるの？いえ、なんでもないわ。
可愛いリトルデーモンたちの願いなら仕方ない。ヨハネも参加してあげる。やったー、これで全員揃ったね。じゃあ着替えて最終号にする。皆さん、よければうちにいらっしゃいませんか。浴衣も人数分用意できると思いますし、着付けもして差し上げますわ。え、いいの？そこまでしてもらっちゃって。お気になさらず、大した手間ではありませんわ。いろんな柄があるから、きっとみんなに似合うのがあると思うよ。本当？楽しみだな。じゃあお願いします。うん、風が気持ちいい。すごい眺め。街の明かりが本当に宝石みたい。昼間は富士山も見えるよ。今はもう暗くてよく見えないけど。悪いね、ダイヤ。何から何までやってもらっちゃって。お気になさらずと申し上げたでしょ。皆さん、よくお似合いですわ。お、始まった。うわ、すごい。あ、今上がったの綺麗。赤い色。一瞬にして咲き誇り、一瞬にしてかき消える。下界の者どもも粋な技術を持っているじゃない。よかった、みんなで見に来られて。日付が今日って気づいた時はびっくりしたけど、みんな集まってよかったね。また来年もみんなでこうして見に来られたらいいな。アークアいきなり何？花火の時ってこういう風に叫ぶじゃない。それを私たち風にしてみたの。玉屋と鍵屋のこと？マリさんったら、もう。面白いね。みんなで一緒に叫んでみる？いいね。こんな見晴らしのいいとこから叫ぶなんて気持ちよさそう。じゃあみんな、いくよ。アクア！食べてほしい。花火大会、楽しかったね。うん、すっごく綺麗だった。あんな風に高い場所からの花火なんてテレビでしか見たことなかったよ。誘ってくれてありがとね、チカ。よう。まだ耳の奥で花火の音が鳴ってるよ。終わっちゃったの、なんだか寂しいな。わかるわ。楽しい時間は瞬く間に過ぎてしまう。時の神は残酷よね。楽しいことが終わった後の何とも言えないこの空虚な感じ。終わったならまた始めればいいのよ。いきなり何をおっしゃいますの、マリさん。世の中にはこういうものがあるでしょ。花火セットだ。どうしたのこれ。みんなで花火を見た後、どうしてもエキサイリングな気分が収まらなくって、スーパーや通販で買い集めちゃった。相変わらず衝動的というか、本能に忠実というか。まだまだうちにたくさんあるわよ。これでセカンドファイヤーワークスやらない？いいね、やりたい。ドカーンと打ち上がるやつもいいけど、みんなで一緒にやるのもすごく楽しいよね。あ、打ち上げタイプもあるわよ。ルビー、線香花火やりたいな。パチパチって火花が散るのとっても綺麗だよね。マルも好き。夏の風物詩ずら。友達と花火セットで遊ぶ。こんな立て続けにリア充イベントが舞い込むなんて。今年の夏はヨハネを祝福している。すごく楽しそうだけど、こんなにたくさんどこでやればいいのかな。そうですわね。打ち上げタイプもあるならばかなり開けた場所でないと。広い場所、周りに何もない。学校の校庭？ダメに決まってるでしょ。
浜辺。うわ、あんまり騒ぐと周りの家の迷惑になっちゃうよね。じゃあ練習の後どこでやるのがいいかみんなで相談しよう。アイスコーヒーでも飲みながらさ。練習終わりの一杯だね。私ココア決まりね。夏はまだまだ終わらないわ。